吉村さん、あの高い建物は何ですか？あれは淡水宇治天元宮で、略称は天元宮です。天元宮はいつ建てられましたか？1985年に建てられたものです。35年ぐらい前ですかね。そうなんですか。とっても綺麗な建物ですね。私もそう思います。丸い形と明るい色で、一番有名なのは建物ではなくて桜なんですよ。ええ、桜もあるんですか？はい、台湾の山桜と吉野桜の接ぎ木で毎年3月くらいに咲きます。日本の桜と比べてちょっと早いですね。北海道では5月まで桜が見られますよ。なるほど、お花見は人気がありますよね。私もお花見に行きたいです。いいですね。今度一緒に天元宮に行きましょう。本当ですか？楽しみです。桜が咲く頃にはきっと美しい景色が見られるでしょう。